アコンは凍らせて洗う時代です。凍らせて洗う？自動で凍結洗浄、ここです。凍らせて汚れを捕まえ一気に洗い流す。清潔エアコンは白くまっくん日立。エアコンはお部屋の空気も洗う時代です。空気中にはカビや菌やウイルスが浮かんでいます。そこでプラズマイオン大放出で清潔対策。プレミアムプラズマ空清は空気清浄スピードが約2倍。エアコンの中に集めたカビ、菌、ウイルスは凍結洗浄で一気に洗い流し排出。プレミアムプラズマ空清でますます清潔エアコンは白くまっくん日立。